かりなんでどうなるかと思ったんで、やっと綺麗どころ来てくれまして、はい、ありがとうございます、はい、せっかくでございますので、はい、私の方は自己紹介をしていただけますか。はい、私は超電子バイオマンピンクファイブをやらせていただきました、牧野美智子です。ありがとうございます。はい、牧野美智子さんでございます。牧野なんですね、今流行りでね、はいはい、さあ、そして、はい、こちらのお姉さんは、はい、青春戦隊銀河マンの銀河ピンクさやの宮沢樹里です。よろしくお願いします。はい、宮沢樹里さんでございます。樹里ちゃんは昔ね、トンネルズとね、生でダラダラ言います、ママダラという番組で、はい、何をしてますか。セクシー小学生っていうのでデビューしましてですね、元ネズミっ子クラブという、はい、あのおにゃんこクラブのね、妹分みたいな、そうですね、はい、ですね。そしてなんとネズミっ子クラブが地球の平和を守ってね、銀河マンになったという、はい、はい、そして今こういう風にして、はい、まあ、お歌を歌っている、この辺のなぜ歌ってるかっていうのは、多分この方、次の方たちが出てきたところでちょっと解明したいと思いますので、はい、また後ほどよろしくお願いしたいと思います。ニヤニヤシスターズのお二人でございました。今夜も熱いぜ魂が、オキラのハートは燃えている、二人でいたって朝は来る、そうこの世界は愛でできている。イエイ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 、光戦隊マスクはマスクマン、レッドマスクのカイズです。よろしくお願いします。カイズ涼介さんでございます。このカイズさんと、はい、はい、改めましてちゃんと、あ、改めまして、はい、ファイブマンのファイブブルーをやってました、新立ちやっています。はい、すいません、ね、本日2回も来てしまいました。すみません。というか、浮気者なんですか。はい、あちこちでいろんなユニット作ってますか。そうですね、はい、はい、なんでこのお二人がこう、そういうブラザースという、ブラザーズ、そう、まあ、確かにあのファイブマン兄弟戦士ということでね、はい、初めての、地球戦隊ファイブマン、兄弟の戦士の戦隊ということでしたけども、はい、なんでみんな兄弟にしたくなっちゃうんですね。あ、なるほどね、はい、ファイブマンだけでマスクマンも近いから兄弟になっちゃうよみたいな、はい、みんななっちゃうみたいな、ね、みんなもなっちゃうみたいな、なっちゃうって、今日みんなでじゃあスーパー戦隊になっちゃうみたいな、みんななっちゃうみたいな、はい、そうですか、じゃあみんなでなっちゃうということで、はい、本日の出演の方皆さんご紹介したいと思います、ね、はい、じゃあ私がスーパー戦隊と言いました。皆さん大きな声で大集合と言ってください。みんな行くわよ、超電子ファイブマン、ピンクファイブ、みんな行くぞ、俺はマスク、レッドマスク、ありがとうございます。